タムラ、タム先輩って呼んでもいいぜ。タム君は見た目子犬っぽくて可愛いけど小悪だよ。あとおもちゃを使ったプレイが得意。セックス、まあ、物分かりの悪い奴らだな。まあ、やり部に入りゃ嫌でも覚えるぜ。こえー、ああ、昨日な。ち、じゃあねえな。俺は義理がたい男なんだ。一回もらった恩は忘れないんだ。お前、矢口好きなの？聞かせてやるよ、俺様と矢口の素晴らしい出会いを。え、階層入る？俺が2年生になりたてだった頃。あの、くそ、ちげえ、この髪型かわいいねって言うつもりだったんだ俺は。くせえ、黙れ、くそんこしょじゃろ。品格楽しみにしてるよ、ボケー。そいつ俺のパン全部食ったんだぞ、吐かせて取り返せ。塚谷くん、僕と糸目くんのことをそんな風に思ってたの？おいおい待てよ、付き合ってるとか関係なくね。いや、ブースの、ブースじゃなくて矢口です。くそ、またやった。あ、そう、な、何してんの？反省会ですよ。あ、練習でミスした時とか怒られた時、ここで一人反省会してるんです。へえ、ダッサ。じゃあ今日はキレられたわけだ。はい。監督とか先輩にもぶりっこしてやりゃいいんじゃねえの？いつもみてえにさ、得意だろ。監督、レギュラー外さないでくださいってよ。便所くせんだよお前。お、じゃ、お疲れ様です。便所